ない。
ください。
そろそろ四季の細道のエントリーを締め切りたいと思います。今日総勢13人ということで、13名様大丈夫ですかね。そろそろエントリー締め切りたいと思います。
はい。あじゃなくてううああが多いんでううこんばんは。そうそうこんばんは。今日は3月3日任天堂スイッチの発売日ですね。スイッチでいいんですよね。まあ私買わないですけど、3月3日は任天堂スイッチの発売日、いや ひな祭りですね。で四季の細道を始めたいと思います。第23回、今日は13名様の参加ですね。いつもありがとうございます。 USA Round 1 Fight。 はい、
や配信台は9時から大会なので今8時50分くらいなんで、まあ10分後と見ていただいて、ちょっと配信台の方はなんとなく開けてください。今日は順調に進んでますね。ですけど、そうそう、一戦目は青木サイクロンさんのザンギと金子ガイルさんの、まあ、ガイルなんですね。そうです、それが初戦です。そして京さんの剣となっております。で現在の試合は小江戸さんのベガと辰俊さんの竜ですね。辰俊さんがリードしてますね。あんなに体力があったのに、タソさんが負けてしまった。一応まだ行ってきますけどね。あ、9時からなんで大丈夫です。
はい。じゃあそろそろ9時なのでこれが最後の試合ですね。そうすると初戦は金子ガイルさんですね。なんでぼちぼち対戦が終わったらよろしくお願いします。そしたらじゃあ金子ガイルさん待ちですね。もう金子ガイルさんってもガイルつけちゃうから。初戦です、初戦。今金子さんのお試合してますね。じゃあ金子さん終わったらよろしくお願いします。
あ、まだ、まあ、まあ大丈夫。じゃあ小江戸さんがクリアしたらお願いしようかな。あともうちょっとですね。もうちょっと待ちますね。これは小江戸さんがクリアするところまでなんでしょうかね。初戦は金子ガイルさんです。よろしくお願いします。小江戸さん、金子さん、第一戦です。お願いします。じゃあ青木サイクロンさんと金子さんでじゃんけんをしてもらって大会を始めたいと思います。と思います。あ、じゃあ 2P が青木サイクロンさん、 1P が金子ガエルさんですね。じゃあ3月3日第23回四季の細道を始めたいと思います。お金入れますね。じゃあどうぞ始めてもらってお願いします。ついてました。あ、はい、じゃあ始まりました。ちょっと何気に金子ガイルさんの残機戦初めて見るかも。あ、初めてじゃないの。まさにリフトで落としていきます。はい、山本さんですね。よろしくお願いします。よろしくお願いします。山本です。山本さん、ちょっとちょっとした細菌テロ失礼だな。そうですね。1P が金子さんのガイル。はい、金子さんのガイルです。 2P が青木さんの青木斎藤さん。はい、青い残念ですね。すごい白熱しますね。手堅い感じで。でもあ、まだ残念。これガイル有利なんで、ああもう、いう間に。はい、ただ京王さんの件です。まずは金子ガイルさん一勝と。一勝、まあ、続きまして京王さんの件ですね。あ、あ、いい、ありがとう。そうですね、私ガイル使いなんで、ちょっと金子さんの優勝みたいですね。ちょっと市場が挟んで非常にダメな運営ですけど。じゃあちょっとそこはね、そこはふんわりふんわりと言って、あのふんわりっていうごまかし方でいつも言ってます。本当卑怯者です。ある意味ガチより卑怯ですからね。ふんわりとかエンジョイとか。はい、京さんの件ですね。2P はね、あ、今相打ちすごい上手かったですね。金子さん硬いですね、やっぱりね。いや本当いい、いいと思います。いいと思います。でも
意外とケン気づいたら体力減ってるみたいなとこありますね。ちゃんとリフトで、あー今の大蹴り危ないと思うですね。今の大蹴りも、はいね、私個人的に結構昇竜が辛いんですけど、刺しに行くと昇竜が当たってしまう。父さんこれなんですよね。そう、中段がやっぱりうまい。そう、これがね、この一気に意外と、ね、攻め込まれた時のガクガクっときます。実際ね、そう、一進一退みたいなことあるんです。魔法の昇竜拳って僕は呼んでますけどね。あ、今のしゃがみ大キックうまいですね。私なかなかできない。飛び込みね、きっちり空対空ですね、はい、あ、山本さんチュンリーですよ。山本さん、はい、ちょっとね、山本さんのチュンリーと金子さんのガイルも初めてではないかな。初めてじゃない、初めてじゃないというコメントをいただきました。ちょっとね、私も毎回マイク持ってないんで、すいませんね、すべての試合を。あ、今バックナックルバックナックルで裏蹴って返しましたね。そう、結構チュンリー私の場合なんですけど、この裏蹴返すの忘れちゃうんですよね。ついめっちゃすごい裏蹴できっちり間合いをかかってます。金子さん、ガイドさん、私見習いたいという感じですね。おお。見てますね。悔しい、技の名前がちょっと出てこないんですけど。あ、これはチュンリーリードしてますけど、ちょっとこれゲージが見えないそうそう、ゲージね溜まってないから、まあまだちょっと頑張、あ、でもちょっと体力つらいです。これはちょっと危ないよ。あ、うまくソニック追っかけて、あ、今の大丈夫、今のというわけで、まだ、ね、結構まだ分かんないですねジャンプ大パンチですかね、今の中華な大か中華な大か。もううまくソニック追いかけてね。あ、今のサマーめっちゃうまいですね。あ、うまいうまい。あ、ちょっとこれはチュンリーといえど辛いよ、辛いけど、あー、まあ、ちょっと山崎をちょっとね本上手じゃないんで。あ、私のチュンリーおひな祭りってことでチュンリーはい、さっさとくたばってきました。あ、山田さん頑張ってください。タコピンスーパーさんから、コメント入ってます。頑張って負けてきました。あれ、あ、ネロさんチュンリーでエントリーしてたのにガイル選んじゃいましたね。すいません、あの結構あのあれですね、自分のキャラ選ぶって結構ハードル高いですからね。まずね、ちょっとね、ちょっとメインキャラでこれ言わしてやろうって気が今前面に出すぎてましたね。そう、ガイル同士なら五分だぞと、金子ガイルとも五分に渡り合えるというところで力みすぎた結果ガイル選んじゃいましたね。はい、今回ちゃんとチュンリー選べました。難しいですからね、キャラ選び結構。
やー僕も分かってませんが、飛行圏ソニック、飛行圏ソニックで決定打がよく分からないんですよね。やっぱ不意な飛びですかね。不意な飛びにガイルはどう対処するかだと思うんですけど、 あと投げか。うわ危な、危うく戦列全部食らうところでした。危な、無敵です、全身無敵です。今のは若干遅かったんですね。あ、ごめんなさい、早かった。と言ってる間にソニック踏まされて、いやいやいや、そんなことないですよ。すいません、私のひな祭りはもう終わりました。ありがとうございます。まあ、超勉強になりましたね、裏剣大事と。私あんまやらないんで、ね、忘れちゃうんで。そうですね、飛び道具創殺にやっぱり裏剣そうですね、結構足眺めちゃうんで、やっぱりやらないといけないなってめっちゃ勉強になりました。そしてお茶丸さんのバルログ、こうね、お茶丸さんのバルログ結構サマー多めにやって余計な調整。あ、聞いて忘れたわ。一応この後のあ、ヤモさん頑張ってくださいってメール、あ、メールじゃないや、ヤモさんコメント、あれは山本ファンクラブの方ですね。なんという負けましたね。はい、あ、さすが バルログ先生、キャラさを押し付けていった感じですね。ちょっと見てなかったんで、うん、まあ、申し訳ない。そしてナベさんの竜、ナベさん、ナベさん竜です。ナベさん、ナベ竜、あのデートなしきギルティーゼ、勝手に勝手にギルティーゼ言ってますけど、ナベさんね、よく参加していただいて、そうそう、でもナベさん竜うまいですよ全然。いやって言われて余計なこと言うなみたいな。でもまあね、あのバルログバルログバルログおっとナイス、そうバルログがこのね速いのと、そうなんですよ、スライディングで最初やっぱり、そうなんです、なんかもうほんとな、ちょっとね、怒りがマックスになっちゃいますね。おっと、ピュッタ、あ、ピュッタ、ボンボン、お、え、今のとか私できないですかね、ボンボンになってなかったですが、結果オーライで、そうそうそう、お茶丸さん、16連打してたみたいでね。いやでも、いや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 、ここまで爪折れてるから大事に、大事にいきたいです、大事に。あ、当たりましたね、ハローケー踏んで、ここでどうしてもこう気を取り直して最後のラウンドですね。ナベさんを終えてしまう、このあの実はバルログあれなんですよね、はい、この中では、ピオリやすいキャラなんですよ。あ、そうなんですね、うん、意外とみんな気づいてない場合。あ、ナベさん勝った。お、ナベさん、ナベさん勝ちました。ナベさん勝利ですね。さすがです。意外な不平がいましたね。ちょっと私 S 系続いてズッキーさん S 剣ですね。はい、ズッキーさん S 剣です。あ、今 S 流ってやったかな。ナメさん、ロードさんとちょっとやられてるから全くわからないわけじゃないとは思うんですけど、踏んでしまった。結構スタツーって飛び道具踏むと自分レベルではかなり気持ちが辛くなってしまうのですか、なんて言ってる間に。ズッキーさん頑張れ。
ジャンプ大パンデイの。堅実ですね、ズキさん。ナメさん、頑張ってもらいたいところです。踏んでしまった。あ、残念。でもしょうがない。一生すごいです。私もめった一生ないですからね、私。続きまして、タストシさんですかね。の竜とズキさんの S 剣ですね。ちょっと待ってくださいね。クレジットまだありますね。あ、はいはい。ごめんなさい。ナメさんは回数をやっていないのにしっかりとさすが格ゲーを他で。そうなんですよ。あ、はい、結構です。まあ間に合ってます、間に合って。あ、ここでいつものちょタソさんのあの中パンですかね、ジャンプ中パン。はい、そうですね。マリオパンチ。そうそう、こだわりを持ってタソサイバーがやられてるそうなんで。あ、いい勝負です。おっと、真空が出なかったが、あ、はいはいはい、真空じゃなかったのか。どうなんだ。怪しい感じですが。ダスが押してます。あ、最後投げがバレてましたね、すっかり。あ、セロテープさんのガイルです。セロテープさん、セロテープさん、ガイルですよ。さんもらった。あ、もらあ、そう、すいませんね、私ちょっと管理能力が低くて。はい。まあでも自由にしたいところなのですが、私としては、私的には自由にやってほしい。それは、その自由はダメです。それは合気ダメ。それは政治的な、政治的な問題。でもいっそのことを全員合気大会とかやりたいですね。全員合気大会はおかしいでしょ。いやいや、でも絶対面白いと思いますよ、全員合気大会。どうですか。あ、今、あ、セロさんが、セロさん、セロ様が負けていた。全豪棋大会の話をしているうちに、それで、あ、セロナさんは不参加ですか。どなたでしょうね、僕ちょっと存じ上げてないんですけど。セロナさんって新しい野菜ですかね、開発された。あ、昇竜が、あ、このサマーは全然ある、全然あるって、全然。あ、これ結構、あ、おー、2タイプ読んでいた、読んでいた。頑張れ、スーパーソニコ柄のガイル。私これスーパーソニコカラーのガイルなんですけど、まあ誰も言っても分かんないですね。ソニコが負ける、残念。おっとおっと、続いて小江戸さんです。あ、さっそさん、小江戸さんのベガだよ。イエーイってやってる場合じゃない。はい、小江戸さんの、あ、もう始め、あ、あ、でもベガって結構このマリオパンチやられてるイメージがありますね。返す技がないんですよ。なるほど、はい。でもこの端でちょっとこの固められてくると辛いみたいな。そうなんです。いや、一発が重いですね。あ、スライディング、そう、上ばっかり見てるとスライディングが来るんです。そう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 、わかる。で、ピオラされちゃって、初級小江戸さんそのままみたいな。そうなんだ。
一つも割と初回の打撃重要かなって思ったんですね。野球と一緒でまず初球って言いたくなりますね。ノブさん、ノブさん、すごいですね、剣一気に今2本目はすごい、ベガがめっちゃ硬い、なんというストツーらしい、このどっちもすごい、ほぼ体力を残す。ノブさんもね、魔法の昇竜拳持ってますからね。そうですね、あと足払いも若干こうそうなの、えっみたいな。小江戸さん勝った。小江戸さんのバブルに、はい、ナイトメアですね。ただ次カーシムさんの DJ、 これ一緒、あ、まだです、ね、小江戸さんのベガとカーシムさんの DJ は某所で見られる試合じゃないですか。カーシムさん DJ、 あ、いたカーシム座ってますよ、もう席ついてます、はい、そして友田さんのバイソンですね。なんだっけ、この玉の名前が分かんない私DJ ですか。そう、 DJ、 なんだっけなんだっけ、あー、ピヨッタ、あ、これは小江戸さん強いですね。小江戸さん強いでも DJ も、もうこっそりとやるチャンスがあるので、ここからめくったりとかしていくの。あ、今スライディングすごい、これは投げられたよね。小野さんも結構硬い立ち回りをねされるんで、そう、他のキャラでも結構、さっきから割と1本ずついい感じに、はい、今 DJ の飛び道具の名前がすごい浮かばなくて、あ、いや、そうそう、すごいやばいなって思って、あ、これはどうだどうだ、すごい、あ、カーシムさん大丈夫、そんなぴょんぴょんしてたら危ないよ危ないよ、ほんとベガすごいごっそりやられちゃうおーどう、すごい最後にちょっと私ハラハラ届きましたねで、友田さんのバイソン何やらで、DJ とバイソンどうなんだろう、私わかんないんですけど、どっちが強いですか。やっぱバイソンなんですかね。バイソンじゃないですかね。でもまあ正直どっちが強いとかいう話じゃないですよね、やっぱり。どう、まあ、もう最近はもうね、なんかとはいえやっぱりキャラ愛です、キャラ愛、そうそう、やってる熟練度でなんか不遂ですよね、どっちが強いだなんだろう。そうなんですね、僕結構配信動画では言わないようにしてるんですね。なんか一つってそれだけじゃない気がめっちゃするんですよね。つい手癖のように言ってしまうんですか。言わない理由の一つとしては、はい、正確に把握してないっていうのもあるんですけどね。あ、なるほどね。そうそう、私も上っ面しかこうなんかなんとなく表面的な知識で喋ってますけど、そうなんです。実際ね、やり込んでる人とまあ始めたので
釣られてしまい、はい、2週目ですね。2週目、きょうさん、きょうさん、きょうさん、そうなんですよ ね、 そうですね。だから巻き込まれたらやばいって言ってるんですけど、きょうさんでも 1P なんでね。あ、言っちゃった。きょうさんもやっぱ 2P が好きなんですかね。さあどうでしょうね。でもちょっと一つ言えるのは、こうバイソンの下段のオアーが結構やっぱりちょっとしびれちゃう、食らうとしびれちゃう技のうちの一つかな。あれは見てからじゃ間に合わないですからね。あとなんか転ぶじゃないですか、なんかダウン取られちゃうのがもう精神的にやっぱり。きたー、昇竜拳と、まだジャンプ中キックなのかな。投げが広い、結構飛び道具もね、避けてって、こういう瞬間ちょっと万能そうだな、バイソンって思っちゃいますね。あーっと、剣で手は板が潰されましたね。あ、そしてセロテープさんのザンク、これもしセロテープさんが勝つと金子さんでまたザンギとやることになります。はいはい、どこが強いか、バイソンとバルログのどこが強いか。あ、もう半分減ってる。バイソンも意外と歩くスピードが速いんです。で、あと投げの範囲が広いんです。で、バイ違います。で、バイソンの場合、あの投げが、あの、あれなんですよ、締め技なんで確実にダメージが入るという。どうなんだろうぐらいですかね。あー、ちょっとグイグイ、つかみ技ね。そうそうそう、よくわかんないです。お、あ、これはどうなんだ。あー、チョップチョップ、ダブルリー、あー、惜しい。私もね、マイク慣れてないでボツボツこう喋ることも。ジャンギと、あれ、ジャンギ何のキャラに対しても私は辛そうに見えるけど、いざ自分がジャンギとやるとジャンギ超嫌だって思う。いや、まあジャンギ使いの人はそれなりにやっぱ腕に自信があってのね。そっか、人ですからね。ぶっちゃけこの試合とかもなんかすごいバイソンにきつそうって思いつつも、自分がいざザンギとやるともうザンギなんだよみたいな。金子さんですね。金子ガイルさん、金子ガイルさんです。そしてまたザンギ対ガイル、あ、違った、ザンギじゃない、すいません、もうなんか私超間違えてます。バイソン対ガイルです。私あんまバイソンどうしていいのか割と分かんないです。あ、ピヨった。あ、ちょっと、まあでもね、当てた方がいい。私意外と考えすぎて、あのピヨった時に何もせず終わっちゃう。すごい、ちょっと、まあ、完全に読んでたのか対応したのか。あ、すごい、金子さんは型に持っていきたいが、そうですね、バイソンには一発が、そう、このね、でかいですね。気づいたらゴチってやられてるのが。いやー、これは、あ、うまい、うまい、今のもうまい。最近見てから、あの、あ、皆さん結構中間サマー決めるんですけど、 あれ見てからサマー入れてるんですか。
見てからサマー、中盤サマー、多分そう、あれちゃう、多分中盤サマーは返してますよ、多分中盤見て、ヒット確認でサマー入れてるんです。なるほど、私もそうですよ、一応自分の場合は3段できないから、できないっていうか、ちょっと失敗しやすいので、中盤サマーだけは入れれるときに入れようみたいな。だから多分金子さんもそうだと思うんですけど、もう中盤入れるときはサマーみたいな感じなんじゃないですかね。え、打ち切りじゃないってことですよね。サマーまで打ち切りじゃなくて、中盤でヒット確認してからサマー入れてる。ああ、それだと思うんですけど、と僕も思うんですけど、僕できる気がしないですよね。あ、でもなんかバシッて感触があってからでも間に合うから、やってるとためキャラの場合ただ結構ジャンプしてからとかだと、自分の場合はなんかもうなんかおぼつかなくなります。地上にいると意外と見てから、うんうん、多分ガード しながらだから安心感があるけど、なんか飛ぶとやっぱり当たったかどうかとか位置とか考えてるうちにおろそかに、まあ、ちょっと私トッププレイヤーじゃないからね、私の言うことちょっと当てにならんのですが、なんか中盤様はヒット確認でできそうな気がする。なるほど、このゲームヒット確認意外と少ないですからね。あ、そうなんだ。今のはヘッドで待ち、あい、ちょっと字が読めない。今のはヘッド待ちだったのでは、残念ながら見てませんでした。見逃しました。今ちょっと中盤様のことばっかり、はい、申し訳ございません。なんせトッププレイ、本当トッププレイヤーのマイクはね、え、そこ見えてんのみたいなとこまでマイクで言った。あーっと飛んでしまった。ズッキーさん、トモさんのバイソン、ヤモさん龍ですね。そしたら次、S 流ですね、ズッキーさんね。波動拳が一番速いと言われる。お、うまいこと竜巻で撹乱していきますね。危なかった、危なかった。あ、ズッキーさん勝った。おっと、ナイス、ダイヤ神、さすが。お、意外ですね、友田さん。そうですね、意外に S 流にどうですね、対策意外と苦戦してる。あっと、ただピヨってしまった。クレイジー、つなげましたね。いやでも、まあ、まだあと1本あるから、最後、そうそう、大丈夫大丈夫。えいえいと、ごちゃごちゃと、こうなっちゃうと厳しいんですよ、竜は。あ、なるほど。あー、まあ、しょうがない、しょうがない、これ。あ、山さん竜です。山さん、絶不調ですよ、絶不調。そう、山さんちょっとね。そして山さん、次、タソさん、竜ですね。そしてお茶丸さんのバルト。星歌さんからインフルに負けず頑張ってくださいと、山本さんから。すごい、インフルとかやばいですね、インフル。みんなインフルだよ、インフル。星さんからインフルに負けず。どなただろう。
はい、星うとさん、うたさんじゃない、うとさん、あ、たつしさんの竜ですね。なんかやってくれるかもしれない。そうですね、イングルには負けたくない。まあ、トマトさんめっちゃあ、どうなんですかね、そういえば。はい、はい、あの、僕予防接種受けたことないんですけど。あー、でもやっぱ受けた方がいいんじゃないですか。最近なんか毎年流行ってますよね。まあ、私なってない、なったことないって言うとなっちゃうから言いたくないんですけど。言っちゃいましたもんね。そうそう、言わない方がいいんですよ。ブッパですね。あー、ごちごちと。でも友田さんのバイソンすごい、友田さんのバイソンに勝てればいいみたいな、なんかすごい対策向きな。いや、なかなか難しいですよ。すごいバイソンらしい。バイソン竜はね、やっぱ難しい。あ、そうなんですか。あの、どんなに竜が押しててもあっつう間に覆されちゃうんで、はあはあはあ、相性悪いんですよね。そんなことないよ。お、ここでバルログ。ぼちぼちと。これすごい減るよね。あーね、やっぱ。あ、これひょうひょう空中戦に持ち込んだ方がいいんですかね。その通りですよね。地上戦でバイソンにこう、ね、どうなんだろう、やっぱやり合うかといってひょうって飛んだらなんかバックジャンプ悟空みたいな。そう、あ、エクスゲーマーズさん、こんばんは。よし、空中戦だ。あーあーじゃない。そう、でも空中かなって思ってちょっと力んでるとスライディング来るみたいな。私じゃない、ノブさん。続きましては、あ、ノブさんです、ノブさん。ノブさんのガイルです。私次ガイルだから参考にしようかな。次はね、間違えずにガイル選んでいただきたいですよね。はい、そうそう、今度チュンリー選んじゃったらもう本当入れって感じ。僕もこの前やりましたからね。そう、なんかうっかりやっちゃうんだよね。あの、ちょっとね、思ったんですけど、結構はい、イエイ。私初めてだから。あーっと、今惜しかった。今しょうがないっす。ノブさん何でも使いますからね。割れた。あ、はい、友澤さんのバイソンと、ノブさんのガイルで、次が、ネロさんのガイルですね。いやー、友澤さんのバイソン素晴らしいですね。グレートですね。友澤さんのバイソンはあれですもんね、その上下 そのダッシュの動きがものすごい、この攻めてもらいました。でもこのガイルとバイソンは非常にいい組み合わせで面白いんで、このネロさんも頑張ってほしい。さあ、このヘッド この判定が怖いんですよね。この俗に言う昇竜拳というわけなんですけど、鋭いし広いですよね。さっき対戦で、あの、さっき組み合わせで当たった時にこんなにヘッドが広かったんだなとか、ちょっとびっくりしましたね。まあ、そんなすごい、やっぱり素晴らしいですね。うわー、素晴らしい、鋭い技です。いいですね。うん、かかみか。おー、ネロさんのガイルもこうやってガイルしてこうやって冷静に運んで、あー、今直したんだね。負けじと頑張っていただきたい。おー、今ショーキックいいっすね。よしよし、最初に行って、あー、今のリフトアッター良かったですね。素晴らしい。あ
あーしかし、あーっとでも3発、いやーだめだね、いやーお疲れ様でしたね、続いて青木サイクロンさんのザンギエフですね。これは注目ですね。青木サイクロンさんのザンギエフと、友澤さんのバイソン、非常に、キャラ的にはザンギエフが有利かもしれませんけど、どいやそうでもないっていう。いやさあ友澤さんバイソン、これが怖いですね。じゃあダブラリでさ、ここで吸い込むところを、今のうまくヘッドをかわしてここで蹴りを出して、さあダブラリでダブラリを返してみて、おー素晴らしい、青木サイクロンさんが1本取りました。はい2本目、さあ今のショーパンチからの、フェイントからのクリアですね。さあダブラリ、さあこれパシッパシッと吸い込むか、しかし今のやーという風になっちゃって、しかしバイソンのこの、下のオアをうまくガードしている。さあここで吸い込む、このフェイントですね。このサイクロンさんのこのショーパンチのフェイントが非常にトモサさんのバイソンに触れちゃったけど、しかしそこを見逃さなかった、さすがトモサさん素晴らしい。ここで、1-1になりました。さあ3本目、ここで転ばして、そこへしかしここで決まって、さあガードする、さあダブラリー、フリー、そこを突破する、パシパシと、そこで吸い込み、さあここで、さあここであと一発、あと1回転、さあここでどこで回すか、さあトムさんがなんとか隙を誘ってる感じがする。しかしショーパンチでここでフィントして、さあサイクロさんのザンギもうまくガードして、そこでまだ勝負がわからない。さあここで一瞬の間の止めた部分に対してバイソンがどこで決めるか、それともさあここで今の蹴りは素晴らしい、素晴らしい、ここで青木サイクロンさんが友澤さんの連勝を止めました。さあ、次が川島さんの DJ ですね。どうですか、あの四季の遅道見てて、ちょっと面白い見えますけど、格ゲーとかやったことないので見ててやりたいなとは思う。ああですよね、ですよね、面白いですよね。そうですよね、やっぱり格闘ゲームでね、ね、ブームを巻き戻したという部分で、このあれですよね、コマンドのキャラとタメのキャラと、あと多分今初めて見る分にはライフの減りとかがすごい爽快感あって、ゴーって豪快に減るなって印象があるんじゃないですかね。デイトナー式のスタッフの、新しいスタッフ様のクラがね、これから、いただいております。やっぱこの、ね、スパチ X、ね、ぜひ、よければ、まあね、そうコマンドのこのキャラとこのためのキャラと、で波動拳とかそういう短いキャラでも、ね、いろんなシチュエーションの中でやる組み合わせで、これ今のはすごかった。これ青木サイクロンさんが、2人抜きですね。さあ、次が鍋さんの竜ですね。さあ鍋さんの竜と、サイクロンさんの残機ですね。さあ竜残機、非常にこれもまあ互角のようで、このあれですよね、この前後のこの動きのじりじりじりと詰める攻め方の部分で、非常に今の鍋さんのこの投げ素晴らしいですね。これはなかなか、これは正直怖いですね、見ててなかなかこれは怖いですね、もう度胸が試される部分です、ね、いいですね、この大感じ、素晴らしい、うまい。さあ、サイクロンさんもこれ、しかしスパコン溜めてるから、これでどこでうまく吸い込んで転ばせるか。今のシューキック、さあここで転ばせて、さあこれがザンギエフの怖いところ。さあ2本目、さっきおーい、ナベさんの竜はこの積極果敢の部分が非常になんか好感が持てますねすごいですね。しかしおー勝利券、さあそこでショーキックだ、しかしもみもみとやって、そこで吸い込むところ、しかし下のしゃがみガードの意識が行き過ぎて立ちの中キックに当たってしまったなっていう、この意識の配分が怖いですね。いや素晴らしいですね、お疲れ様でした
美人美人そうですね。どうですか、一つやってみてだんだん面白くなってきたんじゃないですか。はい、朗読に誘われて。そうですね、そうですね。ああ。いやもう非常に動きの度胸が素晴らしいんで、またぜひご参加ありがとうございますね。2週目最後は友澤さんのブランカですね。こうあーでもさあここで噛みつきでこうやって、ザンギがかなり追い詰め、あーローリング、ここで友澤さんが、1本取りました。さあ2本目、ザクラリであって、そこでさあしゃがみ蹴り、友澤さんのブランカもこの、ああこれですね、こういった部分が非常に友澤さんのブランカの非常に素晴らしいところですね、こういうところ。あ、はいはい、うん、はいはい。さあ、ここでブランカもかなり、さあここで、あ、しかしパイルドライバー、さあここで、さあ、あ、しかし吸い込みたかった、しかしローリング、すごいローリングの、まるでバイソンがそのまま乗り移ったというか、あーしかしスパコンでここで友澤さんが取り抜きとなりました。さあ3周目、まずはお茶丸さんからですね、3周目になります。3周目ですね、まずは内田丸さんのこのバルログですね、バルログブランカとなると、まあバルログユニアンのこの友澤さんのこのブランカ、このローリングが先ほどの友澤さんのそのバイソンのこのオアにヒット、その乗り移ったかのようなものすごいローリング出したですね、これが非常に手強い。あと上りの蹴りとパンチですね、これのフェイントが非常に素晴らしい。さあ2本目、さあこれローリングやって、さあさあこの伸びるキックとこの斜めのローリング、さあこの辺を逃さない素晴らしい、ブランカさん、ブランカ、トモサさんのブランカが、2人抜きですね。さあ次はズッキーさんですね、ズッキーさんキャラは、さあズッキーさんは久しぶりのご参加ですね。さあ頑張ってほしい。さあこれ、さあ真っ赤なエスケンですね。さあエスケンブランカ、これはブランカにとっては非常に厳しい。さあこれはどうなるか。さあこれペシペシってやって、いやー素晴らしい、このトモサさんのこのブランカ、これは非常に手強いが、しかし今のズッキーさんのそのエスケンの、ああこれです、いいですね、この大パンチ。さあこれずっさーっとブランカが来て伸びる手足、さあこれペシペシと、さあこれ逃さない、友澤さんが1本取りました。今のズッキーさんのその昇竜とジャンプ大パンチが素晴らしかったんで、さあこれを機に頑張ってほしい。さあこれで2本目、さあじりじりっと攻めて波動拳、さあこの波動を出すところ、あーこの蹴りを、しかしおー投げる素晴らしい。さあこれ波動波動とやって、さあブランカにとってはエスケンかなりきついが、さあこれ転ばして、ここで隙を拭って3段を入れて当てるか。さあここで、さあこの辺を逃さない。さあ、そのとき蹴りをやって、ペシッペシッと、あー、素晴らしい、ここで秒出して、あっ、危ない、非常に危なかった、それで友澤さんが、3人抜きですね。さあ、次が小江戸さんですね。さあ、3周目、3人目、さあ小江戸さんのこの、おっと DJ が来た、さあこれはブラックにとってはかなり厳しい。さあこれはどうなるか。さあこれ一度出して、さあ伸びる、さあこれは見てて怖いですね、非常にその
あ、しかし今のめくりかさ、ガブガブガブってきて、さあここ畳み込むか、おお素晴らしい、後ろに一瞬回り込んでのガブガブでフランクが1本取りました。さあ2本目、目でさあこれ押し出してやって、さあこれローリングでこの止まってからの、そうですね、これのや止まってからの意識を向けさせて、今ずさーっと転ばせる、この辺がブランカの強みですね。さあエアスラッシャーで、しかし小枝さんがこのねエアスラッシャーでどんどん攻めるが、肘、この肘の判定で、ああこの肘の判定が怖い。さあ、あー この辺の蹴りが、この辺が DJ の万能キャラとしての怖さですね。さあ1-1でなりました。さあこれ運んで肘をやって、さあエアでやって、さあ飛び蹴り、さあローリング、ヤスラッシャー、さあ飛ばせる、ずっさーっと飛ばせる、さあペシペシと飛び合わせる、ここさあさあトモサさん頑張ってほしいか、このまま、あしかし DJ のこの肘が怖い、これをどうやってスキルを抜くか、さあ今のいい、さあここで、さあここで転ばして、さあしかし完全に冷静に待って、これで友座さんが3人止めで、金子さんと友座さんで、金子さんが決勝は金子さんと友座さんのバイソンで、決勝3先でいつものお願いします。第23回四季の細道、任天堂スイッチ発売日、決勝は、金子さんのガイルと友座さんの、バイソンとなります。さあ今じゃんけんを決めて3先を、決める形となります。いやでも何回も見ててもこの金子さんと友澤さんの試合見てて面白いんですよね。個人的にも非常に注目です、このガイルとバイソンの試合。さあさあ、1回目、1回目、さあこれ、さあソニック、あーこのソニックとバイソンのこのフォアのこの、あーしかしここでガシガシですよね、このギワのためキャラ同士のこのギワの攻防が、あーさあまあ出してしまった。さあここで1本取りました。ソニック、さあソニックやって、さあ中足ソニックやって、オプジットやって、あーしかし、いやこのバイソンのこの手の判定が怖いですね。このしかしこの金子さんのガイルも非常に、あーこれは逃さなかった。さあ佐藤今の逃さずにヘッドは素晴らしかったですね。あーさあこれで友澤さんが一人一勝ちです。さあ、勝負2回目、さあ2試合目、さあ、ということでこれボスコチと、あー今の振り向き2回ですね、すごいね。しかし金子さんのこのガイルもこの中足で、中足とソニックのうまくコンビネーション合わせながら、なんか当てていってやろうとする、あーイメージで、しかしその今の中ムエタイキックのところヘッドで逃さずにして、スパコン出して1本取りました。ここでさあタイミング、ここでしゃがみし、あー今のですね、中キックこうやってやって、さあソニック、ソニックさあソニックやって、ここキーキックゲシーとやって、ペシペシーとこうやってやって、中キックワーとやって、うわーっと友澤さんのバイソンからすればこのガイルのこの手足の部分を隙を逃さずにやるところで、金子さんのガイルからすればこのメーターキックもこのコンビネーションで転ばしてやりたいところ、今のところは金子さんのガイルが非常にいい展開。さあソニック当てながら、あー素晴らしい、最後うまく意識配分して投げて1本取りました。
回目、さあ、で、さあ、ああ、今、中盤地ですね、さあ、ここで後ろにやって、ソニック、ワーと、さあ、このガイドの中キックがバイソンからすれば非常に嫌な部分があるか、さあ、うまい今の近づいて、こうやってしゃがみ中パンチからサマソルト取って、さあ、これはガイドがかなり有利。さあ、友田さん頑張ってほしい。さあ、ああ、ソニック立ち、ああ、しかしここで、素晴らしい、これで金子さんが1試合取り返しました。第3試合目、さあソニック、さあソニックやって、さあソニック、あー今近づいて、そこでペシペシと、あーゴチゴチゴチ、さあもうあとやって昇竜拳をやって、さあゴチゴチゴチっと、あー今のこうやって下の方のパンチ出してうまいですね。1本取りました。さあ、チューキック、ソニック、ソニック、ソニック、さあ、チューキック、さあ、ソニック、さあ、いやー、今の上り大パンチ、素晴らしい。ソニックで、さあ、チューキック、ソニック、ソニック、あー、なんという、カルトさんのこの安定した冷静な運びぶりで1本取り返しました。さあ、3本目。このああサマソルト、さあこっからビシビシッとサマーをやって、さあ残らせたところをパンチで取り返して、ああいやこれが素晴らしい、これが金子さんのガイドの素晴らしいところ。さあこれさあピヨって、さあ金子さんがここでリーチとなりました。さあこのまま金子さんが、連勝して優勝なのか、それとも友澤さんのバイソンが逆転という形なのか、まだこれはもうお互い実力伯仲のお二人ですので、まだ勝負は最後までわからない。ここでオアをやって振り向いて、さあこれペシペシでやって、さあ本当の友澤さんのこのラッシュが非常に怖い。さあそこをガイルが、金子さんのガイルがどうやって防ぐか。さあソニック、ソニック、上りパンチ、さあ今のめくりをやったが今の冷静に返しました。さあこれ友澤さんが返してくれた、あ今の開幕中パンチ、さあやってゴチゴチペシペシペシってやって、あーよし、さあここでサマーをやってペシペシってやって、さあソニックやったとこ飛び込んだが、そこをうまく飛び込んで、さあオアオアとやりながらこうやってうまく近づく、じっくりと近づく、しかし今のガイルでジャンプ大キック当たる。さあ今のいいぞ、さあここで、さあここでゴチゴチとやって、なんとここで 2-2 となりました。さあ第23回、さあ第23回四季の細道任天堂スイッチ発売日の、決勝、そうそうそう、今日任天堂スイッチ発売日なんでさあ決勝戦、金子さんのガイルと友澤さんのバイソン、さあ決勝戦、さあどうなるか。さあこれ、さあこの超近距離とこの遠距離の詰め合いがこのガイルとバイソンの面白いところですね。さあこれ、さあシューキック、さあ裏剣、ソニック、ショパンチ、さあここです、さあ金子さんのこのパンチのこの三段が素晴らしい。あしかし今のさあこれ、さあ攻めるか、あー明らかに今のはサマーを誘ってゴチゴチ、素晴らしい、これで1本取りました。さあ友田さんがリーチ、さあ2本目、さあオアをやって、さあオア、チューキック、チューキック、ソニック、ソニック、ベシッとやって、ソニック、ソニック、キック、ワンをやる、さあ、さあ、あ今の上りパンチ、さあ、さあ、ソニック当たる、さあ、これは金子さんのガイドがかなり今有利だが、まだ分からない、さあ、あ今の上りパンチ、おっと、今のサマソルト当たった、あー、素晴らしい、さあ、ここで、さあ、スパトル、さあ、ここからどうなる、あー、ここでサマーソニー、
さあソニック分も当たって1-1になりました。さあ第23回四季のゾムジ次週の最後の最後の試合となっております。金子さんのガイルと、友澤さんの、バイソンとなっております。さあこれさあさあゴチゴチと来てそこを投げる。さあさあソニックブーム、ソニックブーム、さあソニックブーム来たところ、さあわからない、さあさあ腕が伸びる、さあまだわからない、足が飛ばした、さあどうなる、おー素晴らしい、素晴らしい、友澤さんが、勝ちまして、任天堂スイッチ発売日、第23回四季の細道優勝者は友澤さんの、バイソンです。おめでとうございます。優勝インタビューをインタビューを、おめでとうございます。お疲れ様でした。今日はどうでしたか。いや金子くんのバイソン戦がうまいからやっぱり相当やっぱ最後気をつけ疲れました。なんとかでよかったです。ありがとうございました。今日も非常に熱い試合でしたね。ありがとうございました。毎週金曜日、デイトナー式に行って、このように、スーパーストリートファイター 2X 対戦会と、ミニの大会式のソミチを行っております。この対戦会および大会、どなたでも参加できます。まだこのゲームやったことないという人でも参加できますので、お近くのお寄りの際にはぜひお越しください。超うまそう。あめちゃくちゃうまそう。うん、もうこのスパツ、うん、うん、止まった。このスパツ X の面白いところはコマンドがそのレバーのためのキャラとコマンド入れるキャラとパンチボタンとキックボタンの、あとで出てる。ああお茶丸さんから、チーズ犬の美味しいパンの差し入れをいただきました。まあそれは置いといて、スパツ X はこのように、コマンドレバー1個と6個のボタンである、まあ、今の格闘ゲームの元祖と言われる、ブームを巻き起こしたゲームで、レバーをぐるぐる回してのコマンドの技と、レバーを後ろにちょっと溜めて技を出すという2種類のキャラクター2種類の技にそれぞれ区分けした、で全部でだいたい10何人かのキャラクターで、このように熱い対戦が行っております。昔からあるゲームですけど非常に飽きないゲームで奥が深いゲームですので、ぜひ、よろしければ、お遊びください。今日も、熱い配信となりました。ご視聴いただきましてありがとうございました。それではもうじゃあやってきます。
Thank you.
はい。Okay.
ンはい。
Thank you.
Thank you.
Round two, fight!
Fire!
か。ラウンド1、ファイト。ロガ、ロガ、ロガファイル、ロガファイル。そうしましたら、そろそろ時間となりますので、この辺で配信の方を終了させていただきたいと思います。本日もご視聴ありがとうございました。お疲れ様でした。